こんばんは。はじめまして。私の名前はモハマド・ラバニ・フェブリアノと申します。バニと呼ばれています。インドネシアの中部ジャワのスラケに住んでいます。今年は19歳です。趣味はサッカーをすることです。家族は4人います。両親と妹と私です。一生懸命頑張りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。生年月日を教えてください。私の生年月日は2007年の2月の20日です。年齢は教えてください。年齢は19歳です。身長と体重を教えてください。身長は175センチメートルです。体重は 95kg です。体重を教えてください。体重は自信がない人です。その体重はどんな時ですか？たくさん人の前で話すとき緊張します。しないように少しずつ人の前で話すを練習しています。上司を教えてください。私の上司はいつも明るいところとチームでも一人でも働くできて頑張る人です。その上司はどんな時ですか？仕事たくさんあるとき、そして雨が降るとき、やる気を持って働きます。あなたの趣味は何ですか？私の趣味はサッカーをすることです。何かスポーツが好きですか？サッカーをするのが好きです。1週間に何回しますか？1週間に2回します。何曜日にしますか？土曜日と日曜日にしています。誰としますか？友達とサッカーをしています。どこでしますか？広場でサッカーをしています。家からスポーツところ何で行きますか？家から広場まで自転車で20分かかります。質問がありますか？はい、あります。すみません、ささま。この会社で仲が働くために大切なことは何ですか？はい、以上で失礼します。